マグデブルク大司教領とは、宗教的権威の衣をまといながら、実態は一つの世俗的療法であった点にこそ、その本質がある。エルベ川の要衝に位置するこの都市は、交易の富と戦略的地位を兼ね備え、故に周囲の諸侯と常に対立し続けた。大司教は聖職者であると同時に領主であり、徳と信仰を語りつつも、時には軍を募り、時には外交のスクールをした。宗教改革期には都市がルター派に傾き、司教権力と市民は鋭く対立し、信仰は理念ではなく政治闘争の武器と化したのである。最も惨烈な瞬間は1631年、ティリー将軍の軍勢によるマグデブルクの謀略であり、数万が殺戮され、都市は怪人に返した。この事件は小国における現実を示す。すなわち、徳や信仰のみでは両方を守れず、恐怖と武力こそが秩序を維持する。だが壊滅の後もマグデブルクは復興し、自由の精神を語り継いだ。その歴史は、理念と権力の狭間で生き延びようとした。都市国家の宿命を、冷徹に映し出している。